はいどうも、マナブ18号です。いやいやね、もう最近はサンズ選手のね活躍で勝ってますけども、その後の大山さん、ボーアさんがね打ってくれないとなかなかね得点力上がりません。ほんま今日ほんま頼みますよ。今日はね青柳投手、雨柳さん、まあ今日はあの降水確率的にねまあ大丈夫そうですけども、まだわかんない。あれあれあれか、あれあれこっちこっち、あれこっちが青柳さんのやつね。どっちが、あれこっちじゃなくて、サンズ選手以外もね、はい、今日は打ってください、はい、もう選手全員で、もう全員でね、もう青柳さん援護してください、はい、ということで甲子園球場行ってきます。はい、行ってきます。勝ちますよ、頑張るぞ。夕焼けが、夕焼けが綺麗。13対1、巨人勝ってますわ。うわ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 、え、巨人勝ってますわ。うわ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 、え、あ、サンズか、いやいや、え、サンズですよ、サンズ見た、サンズ巨人勝ってますって言ったら、うわやっとったやん。いや、サンズです。サンズ、サンズに手振ったんですよ。ほんまか、ほんまですって。ちょっと今のちょっと衝撃的やったな。ほんまですって言ってたでしょ。衝撃的瞬間撮れたけど、はい、今日のお弁当、今日のご飯、球児魂炙り焼肉&牛すき焼き弁当。これは絶対うまいっしょ。球児さん、火の玉ストレート、これ、あ、じゃん、うおー、これはどっちがすき焼きでどっちが焼肉か、ちょっとこれわからんな。まあ食ったらわかるでしょ、食ったら。こっちの肉からいきます。はい、1位決定。今まで数々食べてきましたけども、ダントツで1位。ただ今のが、すき焼きか焼肉か分からへんっていう。どっち？クイシュバルハニーリフレクト、千葉市がキラリ、 I can't try, I can't try、 挑み続けるあなたに栄冠を、イエーイ、岩崎投手プロ初セーブおめでとうございます。イエーイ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 、やりました。今日はほんまにね、あの中継ぎピッチャー、リリーフピッチャーが頑張ってくれた、岩貞投手、ガンケル投手、はい、そして岩崎投手、はい、頑張ってくれた、まあ、青柳さんもね、まあ、頑張ってくれたんですけども、まあ、今日はなんといっても決勝点がマクガフ投手の謎の一塁牽制球ってことでね、で誰もいない一塁にこうパッて投げてね、投げ終わったと、あーみたいな、やったもうたーみたいになってましたけども、もう陽川選手盗塁しとるっちゅうねんな。誰もいない一塁に投げましたよ。あまり喜べないですけども、まあまあまあね、まあ勝ったからいいか、いい、ね、まあ勝ったからいいか。ただ能見さんがちょっとね、打球当たったんかな、当たって足をちょっと怪我したから、足かな、よくわかんないですけども、ベンチに下がって、まあ、ちょっと心配ですけども、糸原選手が、なんと明日一軍復帰ってことで、よし、早いよ。ただ阪神勝ちましたけども、はい、巨人も勝った、負けへんな巨人、くそ、なんてことだ、軽っ。
軽いな。いやいやいや、本当ですよ。なんてことだ。ちょっと軽かったですけどもね。そんな言い方じゃない。なんてことだよ。ちょっと軽かったですけども、明日から、はい、明日から巨人戦、はい、やったんぞ。4連戦できたら、できたら3勝1敗、はい、あわよくば4立て、それぐらいせんとな、それぐらいせんと追いつかへんから。まあ今日はあまりね、喜べないというかね、やったーっていうような試合じゃなかったですけどもね、はい、まあ、とりあえず勝ちましたということで、甲子園球場からお別れしましょう。プロフー、プロフー、プロフー。